それではお時間になりましたので、ただいまより最後のセッションを開始させていただきます。このセッションの司会を担当いたします大曲です。どうぞよろしくお願いいたします。このセッションはパネリストによるディスカッションとなっております。本セッションでは質問をスライドにて受け付けております。現在このモニターの左上にある QR コードですね、こちらを読み取っていただくか、もしくはもしお席が近ければホールの左右のホワイトボードに QR コードも掲示しておりますので、そちらを読み込んでいただければこちらのスライドにアクセスいただけます。多分前半と、あとは、まあ、もしかするとディスカッションの後半でも、時間設けるかなと思いますので、それまでに、ご質問などスライドの方でお寄せいただければと思います。もし質疑応答の時間が十分に確保できない場合はアフターパーティーなどでお声掛けいただければと思います。それではパネリストの高野直子さん、高橋文樹さん、メガネさん、どうぞよろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、今日最後のセッションです。最後まで残っていただいてありがとうございます。今日この後のセッションの内容はですね、こちらですね。ワードプレスはどこから来たのか、ワードプレスは何者なのか、ワードプレスはどこへ行くのかということでセッションをお伝えしたいと思います。この3人でやります。どうぞよろしくお願いします。改めまして、はい、ありがとうございます。で、今このスライド、アクセスいただけましたでしょうか。アンケートの結果が今出ます。せーの、じゃん。もちろんが90。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがたい。よかった。ちょっと恣意的な質問でしたかね。まあまあとそこそこの違いはない。そんな気がしますね。そんな気がしますね。じゃあもう一ついきましょう。もう一つ、じゃあ質問変わります。はい。ワードキャンプ参加はこれまで何回していますか。今同じ画面見ていただければ質問変わってると思いますので、そちらで、内容を書いていただければと思います。あ、今いいですね。14、21というふうにどんどん書いていただいております。意外に初めての方、すごい初めての方多いですね。嬉しい。初めての方がアンケートに答えてくださっている。ありがたい、ありがたいありがたい、ありがたい。せっかくなんで初めての人ちょっと手挙げてみます。はい。おー、あ、でも結構いらっしゃいますね。ありがとうございます。ありがとうございます。よかった。皆さんが来ていただけていることがどれほど嬉しいことかはこれから先でちょっと触れていると思いますが、はい。では、でですね、このセッション中最後に質疑応答も受け付けたいと思います。でスライドの今スマホで見ていただいている方は上側にタブがあると思います。で今 QA となっていて右側がクエスチョンですかね、質問のタブがあると思いますので、そちらからですね質問を書いていただくと後で取り上げる可能性があります。そして質問書いてなくても質問に対していいねボタンを押すことができます。あ、私も同じ質問だわと思う方はそのいいねボタンを押していただければ当然それが上に上がってきますので、そしたら皆さんが聞きたいことだなということが分かりますので、いつでもどれでも相談いただければと思います。では始めていきましょう。今日はですねワードプレスがどこから来たのか、何者か、どこ行くのかです。まず最初、ワードプレスはどこから来たのかということについてお話ししていきたいと思います。こちらはですね年表を作りましたので、年表の方を見ながら、話を進めていきたいなというふうに思っております。では拡大して、頑張って作りました僕が作りましたドメインを見ればわかります2001年から2023年までの、内容でダーッとありますので、これを、ルックアップなんていうんですかね、クイックルックしながら見ていきたいと思います。ちょっとこれ早口で読み上げた方がいいですよね。20年ありますからね。20年分を思い出しながら喋るとそれだけで1時間のセッションになるってことが分かってしまいましてここを20分で何とか収めたいので、どんどんいきます。はい。で字がちょっとちっちゃいです。これだと見れます？これぐらいにする？これぐらいがいい？大丈夫ですかね。 OK、 じゃあこれでいきましょう。じゃあふみさんよろしく。はい。じゃあ、2001年が一応ムーバブルタイプのことをちょっと書いてあるんですけど、はい。2003年ですね、ワードプレスが誕生します。これ知ってる方、あ、少ないですね。今年20周年ですね、はい、今年20周年です、うん、それでまあ振り返ったっていうのもあります、はい。で2003年に、創業者のマットさんとマイク・リトルさんがブログ上で意気投合して、ワードプレスをじゃあ作ってみようと、うん、カフェログでしたっけ、 B2 カフェログ、はい、をフォークして作り始めましたと、うん、はい。で2003年のにはもうワードプレス ME という日本語版が出ます、うん。でこの時って結構日本の
このオープンソースコミュニティって日本語版っていうのを作って自分たちでメンテするっていうのはよくあってですね、あの元々のやつを本家とか呼んだりするカルチャーがありました。はい。で、2003年はまあブログブーム、こういうココログとか覚えてますかね、ブログがブームになったと。はい。じゃあ2000何ですか、ブログっていう言葉自体がこの辺りで生まれたみたいな感じですかね。なんだそれってなってたのが、あ、そうですね、ブログかブログかどっちみたいな感じでブログになったみたいになりました。はい、はい。で2004年ですね、ムーバブルタイプが、有料版になって、日本ではムーバブルタイプすごく人気だったんですけども、有料版になってちょっとワードプレスに移行する人増えました。うん。はい。あと、アフィリエイトとかも結構流行り出した頃です。はい、はい。で2006年、日本専用のワードプレスプラグイン、あの J シリーズっていうのがありまして、そうなんですよね、日本語に特化したあのプラグインがあったんですよ。うん。で特に有名だったのがあの携帯スタイル、ゆり子さんいますか。ゆり子さん、ゆり子さん、ゆり子さん、あ、携帯スタイルの作者、拍手お願いします。で日本当時はあの i モードとか、ああいうあのガラケー専門のサイトというのが必要で、それを作るためのプラグインが携帯スタイルでしたね。うん。でこれが目当てで、あの結構ワードプレスに来た人たちっていうのは制作会社でも多かったのではないかと思います。うん。あのライセンス料払わなくていいしね。うん。はい。で他にも、日本の事情に特化したメールのやつとかのプラグインがいろいろ公開されてましたと。あの当時ねディレクトリーがないんですよ。プラグインディレクトリーって今あるじゃないですか、調べれば出ますし、管理画面はあるものは何の機能としてもなかったので、それをまとめたウェブサイトがあって、そこからダウンロードして FTP でアップロードするっていうことをやってたんですね。そんな時代がありました。はい。あとまあ大きいのはツイッターが日本で始まりましたね、これぐらいから。あとワードキャンプがサンフランシスコで初めて開催されました。これ17年前に始まったということですね。うん。はい。はい。で2007年、iPhone3G が日本で発売で、これからようやくスマートフォンが普及しだします。つまりその日より前まではまあガラケーで見ていたと。なおこさんガラケーで見てなかったですよね。そう、さっき言ってたんですけど、私アメリカに住んでたんですけども、ガラケーのサイトを見たこともなくて、ガラケーも持ったことなかったんですけれども、そんな感じで、あの海外ではスマホというか、まあ、外であのサイトを見ることは、まあ、なかったですね。そうですよね。はい。なので2007年が今の当たり前の始まりって感じですかね。うん。はい。この時にも WP タッチっていうワードプレスプラグインが出てて、うん、スマートフォンにも特化がすぐできるようになってたんですよね。だから携帯にも対応できる、スマートフォンに対応できる、でも全部タダですみたいなのがやっぱ流行を作りましたよね。うん。うん。それが大きいですよね、日本の普及の。はい。で2008年に、ワードプレス ME が終了します。これはあの日本語版ですね。うん。はもう別にあったんですよ。はい。別にあったんです。ワードプレスと ME っていうのがあって、はい、で このムーブは結構重要だったと思いますね。うん。あの大きいワードプレスコミュニティの一部に日本コミュニティが入ったっていう感じです。うん。あとまあ Facebook が始まったり、あとワードキャンプ東京2008が、開催されました。うん。これ参加した人はいあれここだけ前の方に、はい、あの初めはね40人ぐらいだったんですよ。そう渋谷でね、そう教室みたいなところでやって、スタッフ入れて68、でも80ぐらいはいたかな。うん。そうでしたっけ。はい。あの、はい、渋谷のデジタルハリウッドさんでしたね。はい。はい。あと、リーマンショックが米国で発生して、でこれ一説によるとあれらしいですね、そのこれでお金がなくなった企業がそのオープンソースの昔の CMS ってすごい高かったじゃないですか、まあ、今も高いところは高いんですけど、なので移ったきっかけの一つと言われてるそうです。はい。あと管理画面がなんかいい感じになってきたと。だここまではみんな FTP でアップロードしてたんですよね。上書きしてファイルを全部アップロードして新しいバージョンをインストールして、はい、でこの時からあの自動インストールとかができるようになったので、まあ、そのいわゆる専門知識を持たないユーザーでもどんどん使えるようになったと、はい、いう感じです。はい、はい、行きましょう。どんどん今何分ですか。10分あじゃあやばいですねまだ半分来てない10年行ってないですよ。はい。2009年三好孝之さんがあのコンタクトフォーム7の作者の三好さんが、はい、ワードベンチをやろうっていうのを始めて、ローカルコミュニティが出ます。あと2009年のワードキャンプ東京でマットさんが日本に初めて来ました。ワードベンチはね、地域ごとにワードプレスのコミュニティがあって勉強会ができたらいいよねっていう呼びかけのもとにすごい地域増えましたよね、あの時ね。まあ、ワード温泉とかなんかいろいろ関連イベントもね、ワードクラブとか、はい、カニ食べるやつ写真撮ったり、はい、なんかいろいろありました。はい。はい。でオープンソースアワード受賞とか、あとワードプレスファウンデーション
ができて、このぐらいからワードプレスがなんていうんですか、それまではちょっとねブログツールだろみたいな感じだったんですけど、なんかちゃんとしたものに完成しつつありました、はい、で2010年、マルチサイトが統合されます。それまでは MU という別のワードプレスのソフトがあったんですけど、これが統合されて、あとカスタム3兄弟っていうのはカスタム投稿タイプと、カスタム、なんだっけタクソノミーとカスタムフィールドですね、これができたことによってなんか結構何でも作れるようになってきたと、これでなんか CMS って言い出したと思います僕は、本格的ですね、はい、あと20なんとかシリーズが初めて出た2010ですね。デフォルトのテーマがもともとブログ前としたもうブログみたいなものが最初から始まるキューブリックですね、キューブリック青いやつですね。それがこういろんな形で作り変えられるんだなっていう可能性を20何がしがいろいろ見せてくれてたみたいな感じですね、はいはい、でアドミンバーができたりして、はい、まあ、結構管理画面のスタンダードが確立してきます、はい、で2011年、これは日本の事情ですけど東日本大震災が発生します。でこの時にすごくツイッターがすごく注目を浴びて、なんかそれまでツイッターって何ていうんですか、一部の人、そうですね、はい、はい、とかまあインフルエンサーが使うものだったんですけど、なんか一般に浸透したのが多分この時だと思います。で、あとワードプレス的には、金内和子さんがデザインしたワプーが正式名称になる、なんか投票で決めたんですよね、これね、ワプ太郎とかワッピーとか僕ワピカチュウって言って、はい、でみんなで投票したんですよ、オンライン上で、でそれでワプーに決まった感じですね、はい、はいはい、2012年、この時に、ソフトバンクが 4G サービス、要するに LTE ですね、を開始します。つまりこの時までは皆さん思い出してもらえば分かるんですけど、外で動画を見てなかったはずなんですよ、Wi-Fi 使えない限りは、うん、だここが一つ大きな分岐点ですね、はいはい、テーマカスタマイザーができて、あと、ワードキャンプ東京2012が、この時 PHP カンファレンスと共同開催ですけど1700人来ました、うん、でこれ最多記録ですよね。そうですね、今までの一番多い、はい、多分世界で見ても多い感じの、うん、はい、イベントですね、うん、はい、なのでこの人の注目という点ではこの時が、まあ、ある意味ピークという感じですね、うん、はい、影響がなんかこうバーンとあったって感じですね。そうですね、うん、で2013年、で、ウェブクリエイターボックスとかカチビト .net とかブログ飯とか、なんかそのブログを書いた人がハテブでホッテントリに入ってなんか本を出したりするっていうようなのがすごく多くてですね、うん、こうブログのその前のブログってなんかどっちかというとアフィリエイトとか広告がメインだったんですけど、なんかブログのコンテンツがそのまま本になるような時代で、うん、ある意味これもなんかその時のピークでしたよね、ブログブームの文字コンテンツですかね、はいはい、で、他ワードプレスでいうと、ランゲージパックで、うん、翻訳が、これ何時か降りてくるようになったんですね、はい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 、あとUI が今のやつのベースがここでほぼ完成します。 MP6 って名前でした、はい、で2014年、はい、あと何分だ、あと5分、はい、YouTube が、テレビ CM で好きなことで生きていくと言い出しましたいいやん別に いいんですけどいいやんでこの時からやっぱり明確にその動画の存在感が一気に上がりましたよ ね、 そうですね、みんなめちゃくちゃ動画を見るようになりました。はい、はい、で、ワードキャンプサンフランシスコに日本人がこれ2名という情報もあったんですけど、僕が調べるときは3名という情報が出て、まあ、つまり、日本のコミュニティから世界のコミュニティに行く人が出てきて帰ってきてこんなだったよっていう、そういうなんか世界的な交流がだんだん生まれるようになってきます。遣唐使遣隋使みたいな感じ。あ、そうですね、まさに初めて世界を見てきた人の話をみんなで聞くみたいな。そうそうそう、これでクラウドファンディングでしたっけ。あ、そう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 、クラウドファンディングをして、はいはい、旅費用ですね、みんなで、はいはい、で2015年、ウーテーマとウーコマースがオートマティックに買収されて結構な金額で買収されました、うん、でこれがだからそのプラグイン、今日のセッションのテーマでもありましたけど、そのプラグインビジネス、プラグインを成長させて買収されるっていうやつ の最高形態ですよ ね、 すね、一番大きいやつだと思います。今もね、使ってる方もいらっしゃると思いますけど、はい、はい、で2016、翻訳がダウンロード形式でなんか翻訳を更新ってポチッとダウンロードされるようになりましたと、うん、はい、あと DNA の、 ウェルク事件というのがあって、なんかその ブログでキュレーションメディアというのはもう死ぬほどあってですね、不正な情報があるというのが、注目されるという事件がありましたと、うん、はいはい、で2017年、グーテンベルグが、初リリース、ブロックエイターですね、うん、
はい、あと、宮内孝之さんが WPCLI のコミッターに就任しました、はい、で日本人がその公式プロジェクトワードプレスのコードの、うん、コミッターっていうのはそのコードを変えたら変えたっていうことの決定をできるんですね、うん、この決定ができる人が生まれたのは多分これが初めてなんじゃないかなと思います、うんうんはい、あとアメリカのホワイトハウスが、ワードプレスになったりとかシェアが世界シェアが全てのウェブサイトのシェアが 30% を超えました。でこれピークじゃないですか。ピークなんか盛り上がりの盛り上がりがワードプレスが今までギークな人が知ってたものからだんだんみんなが使うようになってもうワードプレス全でウェブサイト作るのが始まるよねみたいな感じにスタンダード化してきた感じですよね、はい、そうですね、はい、2017年はそういう年です、はいはい、あとまあケンブリッジアナリティカ事件とか GDPR とかでちょっと2018年ぐらいからプライバシーに対する意識がすごく高まってきました。であと別のワードプレスのニュースとしては、ワードベンチが終了します、うん、でこれはワードプレスミートアップっていう、うん、あれはワードベンチを参考に作られたんですよねというような話を聞いたことがありますね。そうです。ミートアップは、まあ、あの世界のネットワークなんですけども、うんうん、それにあの統合されてってことですね、はいはい、だ日本独自の役割を終えたという感じですね、うんうん、そうですね、はいはい、あと年末にブロックエディターがリリースされます、うん、だから 5.0 ですかね。2018年の末にブロックエディターがリリースされたんですね。本部 5.0 ということで、あの今ログインして管理画面使うといきなりブロックエディターが開きますけど、それまではこの前のバージョンまではクラシックエディターが普通のエディターでした、はい、で名前が変わったというところですね、はい、だからもう5年前なんですね、はいはい、で2019年、サイトヘルス機能が入ったりいろいろあったけど、ちょっと重要なのはあのジオシティーズがサービスを終了と、うん、これはつまりそのHTML 編集して FTP でアップロードしてホームページを作るということがもうなくなったわけですね。あの無料サービスで結構使ってる人たくさんいたんで、ただそれはある意味技術的にあれですよね、重要な変更というか。そうですね、あの今ニヤーってされてる方はご存知だと思うんですけどあの FTP ソフトを使ってファイルを上げるとウェブサイトが持てるっていうことがルールとして必要だったのが、はい、いよいよなくなったというか、もうみんなウェブサイトが作れるようになった、必要なくなったって感じですね。もちろんそれはワードプレスの影響力もありますし、いろんなものの影響でってことですね、はい、はい、じゃあ急いでいきましょう。2020年新型コロナウイルスの流行、うん、はい、あと、浦部さん、トロユニットさんですね、いますか。トロニさん、おいさーい。あ、いますね、はい。で、グーテンベルグチームのコミッターになります。で、グーテンベルグに入るとコアにも入ることになるので、まあ、こういうコアのコードに直接介入するコミッターはもしかしたら日本人初なんじゃないかなと、うん、特にコミュニティから出たという意味ではですね、初めてなんじゃないかなと思います、はい、2021年ワードプレスがシェア 40% 達成と、はい、あと日本ではデジタル庁ができると、はい、あとフルサイト編集がリリース、はい、で2022年、ここからヨーストがなんとワードプレスのシェアが減少し始めたんじゃないかというブログポストを出します。減少してるんですか。減少、まあ、そこ6月ぐらいだったんです、5月、うんうん、それしてちょっと持ち直して今ちょっと本当にこう停滞期ではないですけど、うんうん、こう今まで右肩上がりだったのはちょっとあの違う局面を見せている、安定しているというか、安定しているというか、はい、ずっとこう来てたのがなんかこうなってきたんですよね。そうですね、はい、うんうん、あとチャット GPT がめちゃくちゃ流行りましたね、まず、はい、うん、覚えてますか、はいはい、で2023年イーロン・マスクがツイッターを買収し、はい、X に変更、はいはい、あと、ワードプレスに、亡くなったコントリビューターをしのぶメモリアルサイトができます、うん、まあ、これもね今まではないというか、そのインターネット上 の, そのお墓というか、うん、ウェブサイト上にその貢献してくれた人たちを称えるページができますと。20年になりましたからね、はい、ってことで20年終わりました。ちょうど20分よー20年を駆け抜けましたが、振り返りました、はい、これが、はい、これどこまでワードプレスがこれから何をし、これまで何をしてきたか、何をしてきたのかです、はい、きっといろいろ皆さん思い思いのことが終わりでしょう、うん、驚かれたことも終わりでしょう。もしよろしかったらあの後でつぶやいてみていただいても結構です。この年表自体あのもう公開されています。でハッシュタグでつぶやいていますので後で見返していただくこともできますし、なんかこういろいろ思い思いに発言いただければなと思います。はい、じゃあここからが、じゃあワードプレスは次続いて何者かということを考えていきたいと思います。ワードプレスがどこから来たのかから次は何者なのかって話ですね。ワードプレスの公式サイトにはこのように非常にシンプルに分かりやすく書いてあります。ワードプレスはオープンソースのソフトウェアです。そしてパブリッシュの民主化、構築する自由、変更する自由、共有する自由があるということで、もう非常に普遍的なというか20年前にこれが作られたんですよね、うん、基本的には
変わっていないですよ ね、はい、すごいことで、これが自由としてあって、その自由の中でいろんなことができているという内容になっています。これもアバウトのところに載ってますのでご覧になってください。そして今の現状のシェアというところで、ね、はい、なおさんお願いできますか。そうですね、まあ、今まで流れを見た感じでも、まあ、日本の CMS シェアでは特に多いですね。 CMS のうちの 80% がワードプレスと言われています、うん、で世界全体では先ほども言いました通り 40% ということになっているので、まあ、CMS を使っていないサイトっていうのはかなり少ない、カスタムで作られているサイトっていうのはありますけども少なくなっているっていうのが現状なので、まあ、ワードプレスはたくさん使われているというのは現実としてはありますね。はい、ただ推移のところですね。そうですね、うん、ちょっとまあやっぱ危機感というか気になってきているのは、はい、まあ、今まで先ほども言いました通り右肩上がりで、例えばさ、まあ数パーセント他の、CMS とかツールには例を見ないぐらいの勢いで、まあ、毎回、まあ、結構規模分母が大きいので 1% っていうのは大きいんですけども、それでも他と大きく差をつけて伸びていたんですけれども、ここでちょっと停滞って言われたら変ですけども、この右肩上がり の方向性がちょっと見えなくなってきていて、うん、まあ、かといって他のオープンソースのツールに乗り換えるのではなくて、やっぱり Shopify とか Wix とか Squarespace などもなんか微増している、まあ、本当に 0.4 とかそれくらいなんですけれども、それがオープンソースではないものに取り替わっているっていうのが、うん、始まっていますね。はい、はい、これですね、ワードプレスの数が右肩上がりから安定期になりました。でそもそもドメイン数の伸びも鈍化しているっていうのもありますからしいですね、うんうんうん、はい、なのでサイトっていうもの自体をなんかどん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 みんながいっぱい作ってるっていう時期よりも、まあ、ドメインの中でページを増やしてるとかはあるかもしれないんですけども、うんうんうん、そういったトレンドがちょっと変わり始めているところあります。まあ、実際小さいお店とかだとインスタグラムいっぱいやろうとかっていう人もたくさんいらっしゃいますもんね。うん、そうですね、あとなんか某レンタルサーバー会社さんに聞いたんですけど、もう契約数自体が前ほどめちゃくちゃ伸びてないっていうのを聞いたので、うんうん、サイトを作るというモチベーション自体がちょっと低下しているのかもしれないですね。もう持ってる、みんな持ってるし、うん、みんな持ってるし、新しく作るときにはもうちゃちゃっとできるんだったら SaaS のサービスを使おうかなというような選択肢も増えてるしっていうことですかね。うんうん、いろんな方法があるのでってとこでしょうか。はい、ということでここからが本題ですメインの、あ、ごめんなさい、メインのところで言うとワードプレスはどこに行くのかということを今からのことで考えたいと思っていますというところですね。で、まず先ほどオープンソースということで書いてあります、それ全てが自由な状態にありますというところが前提なのかなと思っています。なのでワードプレスに関わる人々によってワードプレスがこれからどこに行くのかっていうのも決まってきますよということになります。そしてこれからどこに行くのかということを決めるプロセスについて参加することも参加しないことも自由ですよっていうのがワードプレスらしいところです。常々方向性はこういきますよ、こういうことで今募集してますよっていうのはメイクワードプレスとかに載ってますけども、それを見とくこともできるし、それに参加することもできるし、いろんなことが自由としてありますよということで、その上で我々がちょっと想像した2パターンの未来をまず一旦は叩き台として提案したいと思います。まず一つ目が、何もしなかった時の可能性です。この先このまま何もしないで進んでいった場合に、悪いパターンとして考えられるものですね。既存のコミュニティもどんどん数が減っていったり、もう卒業した人がいたり燃え尽きた人がいたりして、じわじわとコミュニティが衰退していく。これは使っている人もそうですけど、ワードプレスを作っている人たちも同じようにそうなるということだとした場合に、ワードプレスの経済圏は縮小し、もちろんそうすると開発力も下がりますから、イノベーションも低下していって、まあ、そうすると仕事も少なくなっていてっていうような未来があるかもしれない、ないかもしれない、わからないです。でもう一つの未来として考えたのが、アクションを起こした場合の可能性の未来。こっちはコミュニティの新陳代謝が起こったりして、新しいコントリビューターも育って、ワードプレスの経済圏は平行からまた拡大へ行って、イノベーションが発生して仕事が増加するような未来があるのかなというようなことを一応考えてみました。で、ここから先の部分で、じゃあ我々はどういうふうに考えてどういうふうにやっていきたいかなみたいなのがここで話したいことって感じでしょうか。うん、ということなんですけども、まずは文木さん、はい、なんでワードプレスが今こういうふうになってて、あの時と今とは何が違うような感じがしますか。さっきの年表で動画コンテンツとか、うん、まあ、要は2000年からのウェブのトレンドって、最初はウェブ 2.0 とか言われてたんですよね。
でその特にユーザーがコンテンツを作るっていう UGC とか言われてましたけど、それをどんどん簡単にしていくことが使命だと、目標だと言われていて、まあ、実際そうなってましたよね、ブログとか、でブログだったのがツイートになって、でツイートだったのがもうあの 4G とかが普及したからできたことだと思うんですけど、まあ、今 TikTok だでもうスマホで撮ってスマホで公開じゃないですか、というようにあの簡単になったので、まあ、相対的な優位っていうんですか、ワードプレスの、が低下しちゃったと。そうだね、でこれはもうね僕はしょうがないというか、あのワードプレスのせいではないという、ね、あの役割がね変わったと、そうですね、いう感じはしています。まず一つそれがありますよね、はい、動画とかやっぱ見ちゃいますもんね、うん、見ますよね、みんなそうですよね。まあテキストも読むけど、うん、割合は減ってきているし、うんうんうん、簡単になってきてますからね、あとなんかいい点もあって、それって結局ブログを書ける人っていうのは一部の恵まれた人なんですよ、うん、大インテリなんですよ、もう字を書ける時点でそんなことないって言ってる人がいます、ね、で読める人もそうですよね、長文を読めるっていう、でも動画だったらそのノンバーバルなコミュニケーションが得意な人とかも活躍できるし、まあ、そういう意味民主化という意味ではね、こう裾野は広がっていると、誰でも始められるし、はい、だからいいことではあると思います、ただ今そのちょっと懸念しているのが、まあ、あのワードプレスがしてきたのはそうやってあの民主化が起こることでさらにワードプレスを使う予備軍が増えるんじゃないかみたいな話だったんですけども、そうはなってきていないところもありますよね、その人たちがあ、じゃあもっと高機能なものが欲しいからあのワードプレスのツールが欲しいではなってきていない、だからそこにあのそこにちょっとイノベーションの、あの可能性はあるのかなとは思いますけどね。それはウェブのコード化というか体験のすごい立地化がありますよね、きっとアプリケーションが進んだというか、うん、壁ができてきているところがありますよね、あの何でしょう、そのアプリケーションを皆さん当たり前のように SNS とか使われると思うんですけど、あれがもうウェブの普通だというふうになってるじゃないですか。そうなった場合にワードプレスでそれを実現するのがすごく難しいケースっていうのがどうしても出てきますよね、体験としてね。でそうなるとそれには時間もかかるし、なんか昔このさっきの年表で振り返った J シリーズがあってなんとかあってって時にも、いくつかのプラグインはこう皆さんがお休みの時とかにちょっと書いたものが急に流行に乗っかって、そこからどうわーっと広がるみたいな可能性がたくさんあったんですよね。そうですね、ホリデープログラミングってやつですね、うん、でそうだったものがだんだんとよりもうそういうことをどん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 やる皆さんがやり続けた結果として、それの隙間を 見つかるところも減ってるのももちろんですし、見つかったところでそれを構築するレベルもすごい高まっているという、まあ、個人が休みの日にやってできるレベルではないっていうことでもあるってことですよね、あとさっきねちょっと実は他のセッションを聞いてた時にあの石川さんがあのおっしゃってたんですけど、あの最近なんかプラグイン作ってよって言ってもあんま拡散しないって言っていて、なんかそれに興味を持っている潜在的な層っていうのが減っているのかなっていう気はしています。それを面白いって思ったりとか、じゃあ使ってみようって思うような感じがないのかなっていう、その理由がなぜなのかまでわからないんですけども、まあ、昔はそれができること自体が面白かったみたいなありますけど、あとなんかね作ったらねちょっと人気者になれたんですよあのプラグイン作るだけで過去系、はい、今はなんか結構すごくないと注目もされないみたいな感じはしないですか、なんか。そうで私ちょっと先日別のところで話を聞いたときに、そのホームページどうやって作りますかって若い人に聞いたときに、やっぱこの SaaS のサービスを使ってウェブサイトを作るっていう方がまあ楽だし早いみたいなのもあって、そっちにが今普通になってるみたいなところもいくつかの層ではありそうみたいなのもありますね、まあ、あとライターだとあの 僕作家なんで、あのライターの知り合いとかもいるんですけど、やっぱノートを使う人が多いですね。確かに、つまり SaaS を使う人は多いと思います、書き味が良かったりそれにいいねしてもらえたりすることが多いですね、あとね簡単っていうのとは別にノートで読まれているので、あの広まりやすいっていう仕組みがあるの で、ね、そこがやっぱり一番大きいみたいですね、コミュニティがセットというか、キータとかもそんな感じかな、そうですね、あの zen.dev でしたっけ、とかもそうですよね、なんか昔はあのワードプレスがあってブログがあって、まあ、RSS フィードとか、ツイッターとかがこうそれを緩くつなげていたみたいな状態があって、それしかなかったんですけども、まあ、それがいいかっていうと体験としてはちょっとあのそういった統合型 の閉じたネットワークよりも、まあ、なかなかあの
手が届かない、かゆいところに手が届かないところがあったりして進化を遂げたとも言えるのかもしれないですね。そうなんですよ。でワードプレスもいいとこあって、うん、ワードプレスってあの自分でホスティングしてるんで、そう、そこ何書いたっていいわけですよ。そこですね。そう。だから破滅派ですからね。まあ、僕は破滅派っていう小説投稿サイトやってるんで、結構ですね、あの赤バンされた人が流れ着いてくるんですよ。でも僕がその決定権を持ってるんで、はい、公開し続けられるんですけど、はい、まあ、これはいいことじゃないですか。自由、自由ですね、自由、はい、民主化。ただコミュニティとしてはですよ、自由なんだけど他で自由にできなかった人だけが集まる場所になるという可能性も実はあって。そうですね、自由のね、そう、自由の代償っていうんですか。いや、これはね結構難しい問題だなと思って僕今も悩んでます。そうですね、自由の対象。あのさっきのことで言うと、その SaaS で書きやすい、それは当然そうで、コミュニティが形成されていたり、うん、見てもらえる仕組みがその中にも備わっているというところがありますよね。ただワードプレス自分たちで作るとそういうことにはなってないので、なんか大会の中に小島が一個ポツって生まれたみたいな状況に一旦なりますよね、うんうん、でもあの今言ってた自分でホスティングしてるっていうのは結構重要なことで、コンテンツも完全に自分のものであるっていうのはめちゃくちゃいいことじゃないですか。そうですね、検閲もされないですし、うんうん、あのどっかのタイミングで引っ越したりどっかに移したいってなった時にも完全に自分のものとしてあり続ける、うん、でそういうなんかこうハブのような役割としていろんなものをつなげる存在としてワードプレスっていうのは必要なんだよっていうあの、まあ、ダイアログみたいなのがあったことはあったんですけども、うんうんうん、まあ、そこにたどり着くまでの、まあ、もちろんあの全てやってる方、インスタグラムもやってるし、あの YouTube もやってるしみたいな方はサイトを持ってるんですけども、うん、そういうところにたどり着く人ってやっぱり一握りだったりしますよね、うんうんうん、皆さん個人でやってる方とかだったら、まあ、ちょっと全てあの見るのは大変だし、うん、なかなか時間もかかるから、うん、全部できないから、じゃあ一番こうあのお客さんが見てくれるところにっていうところになって、うんうん、あのそこまで手が回らなかったりするっていうのもありますよね、うんうんうん、そしたらそっちになるかってなりますけど、はい、それでも、うん、ワードプレスの方がいいと思う何かが見つかると良さそうな気がしますけども、何かありますか、うん、まあ、でもあのまあ、ちょっとノートばっかり上げるのもあれですけど、うん、あのそのコンテンツの中身であのバンされちゃうような内容を書いてるからワードプレス使うっていうのがちょっとネガティブな理由ではなくて、そこではできないことを自分なりに追加したいみたいな時はもうワードプレスっていうのはすごく有力な選択肢になりますよね、うん、そうですね、はい、自由度が高い、自由度が高いっていうことですよ、うん、好きなことができる、はい、形にはもともとなっている、うん、あのグーテンベルクとかもそうで、あのグーテンベルク今みんなで作ってるわけですけども、うん、この機能を追加したいっていうのが、できる可能性が、もちろん自分だけであれば追加もできますし、でも他のサービスのエディターもうちょっと良くしたいと思ってもまずできないですよね。あのアプリケーションダウンロードしてきて、まあ、せいぜいサポートに連絡する、うん、使いにこの時バグりますって以上で終わりみたいな。でもそれを自分たちで直して使えるっていうところの良さはありますかね。そうですね、うんうん、まあ、あとは、ちょっとさっき年表の最後にあのイーロン・マスクのツイッター買収の話書いたんですけど、うん、やっぱああいう理由でガラッと変わってしまうわけじゃないですか、 誰かのものだから、はい、だからそれはワードプレスだったら、まあ、うん、あの自分のものなんで自分で決められますよね、うん、だそれはワードプレスのいいところかなと、うん、変わらずこのここにある書いてあるところのこのオープンな状態であるっていうことですよね、うん、オープンでみんなで作っていけるものである、そしていつでもそれを取り込んで好きなように使える自由があるっていうところ、はい、うん、でもほらあの先ほどあのリハーサルの時にお話してたんですけど、うん、この中であのパブリッシングの民主化は大事だと思う、どうしてもそのために力を注ぎたいしそれがないと困るっていう方はあのいらっしゃいますか。私はそう思ってるんですけども、その全ての人にあの自由なツールがあるべきだと、オープンソースは存続するべきだと思っている方、あ結構いらっしゃって、結構ですね、プレッシャーはないです。あでもそれは嬉しいですね。嬉しいです、でもそのあのそれこそが次につながる力だと思ってて、うんうんうん、なんかオープンなウェブを守らなきゃいけないって言ったら変ですけれども、あのワードプレスの他との一番の大きな違いは、あのワードプレスなくなったら 40% が他のものに取って変わったら、まあほらね、うん、イーロン・マスクって言ったらあれですけど、誰かが出てきてそこで不自由な世界の中で生きてても、まあ、何も言えないですよね。その私たちがそれを選んだんだから、そういう世界がいいと選んだんだから、なんかその鋭利かどうかっていうところもありますね。そう、誰かだけが一極集中する。でもワードプレスはなんかエコシステムの中でみんなでこの20年みんなが作ってきたものを共有して
まあ、一緒に育てつつそこでこう枝の葉のところでみんな利益を得られればいいよね、うん、そのためにみんなで作ってみんなで使おうということで、うん、まあ、いろんな人に機会を与えているのかなと思いますよね、うんうん、この部分が一番大事なとこかなと思っていて、あの何ですか、エシカルっていうんですか、はい、最近よく聞きますよね、倫理的、倫理的な利用とか人のためにとか、なんかこう、はい、この中で言うとダイバーシティとかいうことがあって、うん、その方向に唯一現状、唯一って言ったらおかしいかもしれませんけど、かなりいい方向で形作られているものの一つがワードプレスだと思っていて、ね、まあ、なんかオープンソースっていうことですね。そうオープンソースのものたちで、それについて今手を挙げてくださった方が結構いたのは結構嬉しいことだなと思ったんです。僕もっと、ね、はい、少ないと思ってました。本当にポカンってなられるかなと思ってたんですよね。うんうん、でそういう人たちと一緒に、じゃあこれからその持続の可能性のためにどうしたらいいかっていうところ、うん、じゃあこの言ってた何もしなかった場合とアクションを起こした場合の可能性があるとして、じゃあアクションってどういうふうに起こしたらいいんですかねっていう話が出てくるっていうのが次の内容になると思うんですね、うん、はい、どうしたらいいですか。まあこうやってあのワードキャンプに参加するっていうのも一つ の, そうあのコミュニティのそうなんです、コミュニティのイベントに、はい、来ていただいて、コミュニティにこう命を吹き込むというか、みんなでたたえ合おう、ちょっと一回みんなでお互いをあとハッシュタグでつぶやいてくださるというのも実はその一つです、うんうんうん、そうですね、口コミとかで広がってきたところですけどね、今までね。まあでもあとはやっぱりそのコントリビューターといっても、やっぱりあのコードを書くようなコントリビュートとか PR とか、ちょっと専門的な技能が求められるコントリビュートもあるんですけど、それをやるのがちょっと難しくなってきてるのは僕は事実だと思います、うん、前よりも、うんうん、そのホリデープログラミングでプラグイン作って人気者になれた時代は、これはもうね、牧歌的な時代で、ちょっと今日初めて来た人には申し訳ないんですけど、それはもう終わりました。終わりました。終わったんですか。牧歌的な時代は終わり、まあ、もしかしたらなんかすごいアイデアでワンチャンあるかもしれないですけど、隙間狙いませんか、隙間。いやだってさっき言いましたけど、あの、はい、NPM インストールで土日潰れますよ。はい、あの実際昨日のコンテンツリューターでもすごい技術の人が結局 NPM インストールができずに半日以上費やしてましたね。そうなんですよ。だからやっぱりハードル上がってるのは僕は事実だとは思います。はい、で、あとそのなんていうんですかね、こういうイベントとかもそうですけど、なんかみんなのそのなんていうんですか、あのね、コンビニの店員さんのやることが増え続けてるのと一緒で、やっぱだんだんね大変になってるじゃないですか、こういう差別的な発言をしちゃいけないとか、うんうんうん、そういうのがどんどん難しくなってるんで、やっぱりハードルはやっぱ上がってると思います。いろいろ考えなきゃいけないことが、うん、まあ、もちろんいい世の中ではあると思うんですけども、あの全方向に、うん、あの集中していないといけなくて、うんうん、シンプルではなくなってきてはいますね、はい、うん、でも片やそのコントリビュートすることの嬉しさの部分は僕は変わってないと思ってて、そうですね、その、うんうん、今日プルリクエストって言ってグテンベルクのプルリクエストをちょっとだけ機能したんですね。でそのことを今日スポンサーブースで、あのたまたま若い世代の方は初めて、まだそういうのしたことない方が来てくださって、その話をしたんです。なんか日本語に翻訳されてある一部が不具合があって、あのボタンを押しても数字が増えないっていう、すごい単純なシンプルな問題だったんです。でそれを僕が気づいたんで、ちょっと直してあげてっていうことで、おそらくその次とか次のバージョンに取り込まれる可能性があるんですよね。もちろんレビューはいっぱいありますけども、うん、でそうなるとワードプレスの次のバージョン出ましたの時に下に名前がちょっと載るんですよ。あ、アバウトっていうところに出ますね。そう、アバウトにコントリビューター、あれ相当嬉しいんです。なんかでそういうことってずっと家の中でプログラミングしてた人でも可能性があるんですよね、うん、そのなんかあ、なんか気づいた、じゃあこれちょっとやってみようと思ってそれをやった、そしたら世界の人と話ができて、今日もあのコアコントリビューターの人も来てくださってますけども、その人と相談したりしてレビューしてもらえてやって、なんか乗った、どうやら世界の4割の使ってる CMS に私は貢献したようだみたいなのは嬉しいじゃないですか、うん、ただそれが難しいんですよね、うんうんうん、難しくはなってきてる、はい、でもその単純じゃないってことは、まあ人間だからこそできるっていうのもあるんですよね、うんうん、あ、じゃあ AI にとって変わられないと、 AI にとって変わられない、うんうんうん、その昔だったら、まあね、こういうあのこれ読んでこれ書いてすぐ出せるっていう状況ではなくなってきたからこそ、まあ、そこにこうチャンスもあるし、誰かに教えたり、うん、誰かに教える補助をしたり、何かその、うん、そういうところとかができるかもしれないって可能性でもある。そうじゃあその難しいのにどうしたらいいかって、ちょっとだけ一歩進めていただくと、例えば今公式のハンドブック
全部日本語訳されたんですよ。そうですね、すごい、本当に日本語訳チームありがとうございます。浜野さん浜野さんありがとうで、浜野さんのキータとか浜野さんのブロックカスタム道場とかの YouTube とか全部タダで全部読めますけども、そのブロックの作り方とか新しいテーマでどういうバージョンでどういうものが変化があるかっていうのが全部事細かく書かれています。であとちょっと手前味噌なんですけど、あの LAN ワードプレスっていう、はい、あのワードプレスを学べる、プロジェクトもあって、ベンさんがリーダーなんですけども、そこではあのいろんなそのコンテンツでそれを教えてもらって学べる教材だったりビデオっていうのがあります。でちょうど今次の週かな、あのトロウニさんと一緒にグテンベルクでコントリビュートするための環境を作るっていうのの、あのハンズオンをオンラインでやります。誰でも参加できまして、後から動画でも見れますから、うん、っていう、その今ちょうどこのトレーニング、じゃあランドットが、はい、そのコントリビューションのための階段をどんどんちっちゃくしてくれてるというか、うん、ハンドブックと一緒になってっていうのがあるんで、なんかそこに興味を向いてくださる方がちょっとずついれば、うん、だんだん増えていく可能性はあるんじゃないかなっていうのは思うんですよね、うんうん、あとね、あのコントリビューターのコントリビューターデイっていうのが、まあ、昨日あったんですけども、ワードキャンプのコントリビューターデイ自体もちょっと変わってきてて、うん、あのメンター制度みたいなのができたんですよ。で前はなんか行ってあの自分で聞かなきゃいけなかったんですけど、今はなんかその、あの教えてくれる人係の人がいるんで、その人に教えてもらいながらやるっていう風になって、だんだんちょっとまあ変わってきてはいますよね、うん。そういうまあメンターシップの文化っていうのは多分あの会社とかでもあるかもしれないんですけども、まあ、こう複雑化してきたものの中でこう教えて教え合って、うん、そして次の世代を育てていくみたいな考え方が、まあ、今まで結構なくて、うん、あのまあ自分でやればできるでしょうみたいな感じだったんですけども、それでは次の世代はやっぱり育っていかないし、あの自分でやることがあのいいことではないというか、その次の世代をの人にあのもっと他の人にあのスポットライトを持ってもらわない限りは、うん、やっぱり継続もしていかないし、うんうん、あのネットフリックスが求人であのインテリジェントジャークはいらないって言ってるじゃないですか。要するに有能だけど嫌なやつはいらないと。だからもしこの中に超有能なプログラマーで嫌なやつがいたとしたら、その人は今後の未来では輝けないかもしれないですねだからその教えたりとかそういうそのチームとしてうまく働くようにする人の方が能力が高いということになるの で、 そうです、一人でその週末でできることは少なくなっているということは、はい、つまり力を合わせないとできないということですよね。そうですね、うん、でもう一つあるのはそのじゃあコントリビューションやろうと思っても明日の食べるものもないじゃといけてないじゃないですか。さすがにそのそれさっき言ってたみたいにそのお金持ちの人しかブログ書けないみたいなことと同じで、うん、お金持ちの人しかコントリビュートできないってなると、やっぱそれはそれで自由がないような気もするんです、はい、ってなった時に僕は Five for the Future は結構いい取り組みだなと本当に思っていて、 Five for the Future についてちょっとお願いします。 Five for the Future っていうのは、うん、まあ、主にですね、企業であの仕事の一環としてワードプレスのあのことをやっている企業さんが仕事の一環としてワードプレスへのコントリビュートというかオープンソース活動をスポンサーするみたいな取り組みをあのしているんですけども、まあそういったあの形もあのまあ誰かがやるからいいんじゃないというのではなくて、まあこう自発的にもうこれも自分たちのもの、ワードプレスっていうところがあってうちはそれをちょっとあの借りて使ってますっていうよりはあの一緒にやっていこうっていう、この大きい意識としてみんなでそういうあの変革がないと、うん、まあ、こういった複雑化するものの中でイノベーションを起こすのは難しくなってきてるのかなと思いますね。で企業がじゃあオープンソースに貢献するためにどうしたらいいかとかって、それまでその企業に文化がなかったりした場合にそれを上司に説明するのもすげえ大変だし、うん、そもそもロールモデルもなかったりするじゃないですか、うん、そういうのも手伝ってもらえますか。そうですね、そういったツールもないですし環境そういったものに力を注いでいくことが、まあ、今まで、うん、あのコントリビュートしてきたあの私たちも必要になってきますし、うん、それであの自分がやるんじゃなくてもっとこういったコミュニティを増やしていったり、あのメンターをしてあの他の世代をつないでいったりっていうことを、まあ、本当にナンバーワン、それが一番大事っていうことを意識を変えないと、うん、要するに自分がやらなくなったらもう終わってしまうっていうのであれば、こういうワードキャンプも開催はされないし、うん、あのワードプレスでさえも、まあ、もちろんメンテナンスはできると思うんですけど、きっとそれだと他の、ね、ツールとか他の勢力に、ね、あの時代の流れでやっぱり押されてしまうんじゃないかなっていう危機感はありますね、はい、難しい難しいですよ簡単ではない。僕ちょっと最近ね、あの、はい、僕の住む僕千葉市っていうとこ住んでるんですけど、あのなんと町にエンバーミング施設っていうのができたんですよ。知ってますか。あの
今火葬場がいっぱいなんで、あの遺体を一時的に置いとくその遺体のホテルみたいなのができたんですよ。で今これは別にコロナ禍だけのせいじゃなくて、つまり日本は今多死社会なんですね。人が生まれる数より死ぬ数の方が多い社会に突入したので、どんどん死んでいくんですよ。でつまりその遺体のホテルみたいなのが僕の町にできたわけですよ。これはもう想像していなかったことなので、それぐらい人は今後減っていくと。だからすごい大事にしないとダメだと思います、あの新しい若者たちは。そしてまあこの今まで培ってきた知識を活用していくことを考えていかないと。そうですね、ちゃんと伝えていかないと、うん、ダメかなとは思いますね。でその今のこの考えで、あなんかありがたいな、じゃあ一緒にやってみようかなという人ももちろん自由としてありです。でそれとは別に、いやそんなんいらねえ、俺は自分で一人でやれるぜっていう人も、どっちかというとそういう人が多かったオープンソースの世界なんですよね。だからそれはそれで全然ウェルカムです、うん、でもそれぞれの人がそれぞれのできることでなんかこのアクションをちょっとずつなんか起こすみたいな可能性があると、ワードプレスがこれからも良くなるんじゃないかなというようなふうに考えているっていうところですね、うん、そうですね、うん、もうここにいる皆さんがオープンなウェブの未来をあの司っていると思って、そういった考えを広めていただければ、あの本当にこういう精神論ではなくて本当にそうなので、うん、あのそれができるっていうあの面白さも必要だし、うん、あのワクワクすることも伝えていかないといけないですよね、うん、そうですね。だからそのスポンサードコントリビューターになったりした人はなんか積極的に言ってほしいですよね、そんな生き方があるんだと、うんうん、羨ましいって思う人が増えると、うん、あと情報開示こうやってやるんだとか、あの、うんうん、そういうのが分かると、じゃあ上司に相談してみようかなとかなるかもしれないですし、で我々も逆に言うとスポンサーコントリビュートしてる企業をもっとこうフューチャーするというか、うん、いいよねっていうような空気感が出るというような気もしますね、うんうんうん、そうですね。そういうのを見てみんなやっぱりケースタディみたいなのがないとわからないですからね、うんうんうん、そうですね、うん、まあ、あとはやっぱりワードプレスの拡大で直接的なメリットを得る人たちに働きかけるのがいいかなと僕は個人的には思ってます、うん、だからホスティング企業とかそういうワードプレスが盛り上がれば盛り上がるほどユーザーは増えるので、うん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 、だからなんかね、受託の会社とかだとやっぱり厳しいと思うんで、うん、あのね、うちよそに使われちゃったらうちの将来の顧客が減るって考える人もいるでしょうし、うん、だからなんかそういうこういう人たちこそ貢献すべきだみたいなのが分かりやすくなってくればもっと簡単にできるのかなと思います、うんうんうん、いかがでしょうか。ということでそろそろあと10分ぐらいなんで、はい、質問とかがあったら質疑応答したい、うんうんうん、もしくは今の話を聞いて私はこう思うよみたいな意見がございましたらぜひあのお話しいただきたいと思うんですけども、いかがでしょうか。はい、スライドに引き続き、さあ、あるかな。おこっち行きますか。これが一番上っていうことですよね。そうですね、クラシックエディターいつまで使えるんですか。あの本当は今年まででしたよね。本当は伸びましたよね。はい、伸びました。あまりにも使われ続けているので多分ね、あのトップ4とあのプラグインが、コンタクトフォーム7、ヨースト SEO、エレメンター、多分次にクラシックエディターぐらいが来ているので、はい、あの皆さんが使う限りは使えるんじゃないかなっていうのはずっと伸び続けているので、はい、ただ良くなっていかないんで、そうですね、イノベーションっていう意味では乗り換えた方がいいと思います。クラシックエディターを使うのをやめてみるっていうのも貢献かなっていうのはあります。この話は長くなるんですけれども、はい、ありがとう、はい、ブロックエディターをね、はい、あの新しい革新はできるといいですね。次行こう、はい、じゃあワードプレスは10年後どうなってますか、うん、皆さんの手の中に10年後ね、10年後、まあ、別になくなってるってことはないでしょうね。まだあるとは思いますけどね。シェアとかが減ってるか増えてるか、それは本当に分岐点にいるのかなと思いますね、うん、あと、まあ、あのまあ今までそういうテキストを公開するサイトであり、はい、あの CMS にあり、まあ、もっと次のトランスフォーメーションがあるかもしれないし、今あのグーテンベルグプロジェクトっていうのはこの7年間の集大成が今だんだん終わりに向かいつつあるんですね、はい、これはマットさんがこうビッグビジョンを描いて始めたもので、まあ、いろいろ初めに言った通りの機能はどんどんついていって、今共同編集でしたっけ、はい、と国際化、はい、国際化が最後に取り組んでますよね。最後のフェーズが2つ、はい、あと管理画面のフルリストはもう NPM、うん、リアクトで書き直すのもやってますし、はい、そういう意味ではあの技術的な進化はしていくんですけど、うん、なんかビッグピクチャーはもう一個欲しいですよね、うん、次のね、はい、
何だと思いますか。何だと思いますか。そう、みんなに聞いてみようみたいなありましたね。ブロックエディターがもうみんなで触れて、マグネサルの言語化もできて、もう何でも好きなものがボンボン入れられる。でサイト自体の編集も全部できた未来ができました。さあその次の機能は何でしょうか。プロジェクトチューリングとか AI が乗ったりとか、うん、AI を乗せて何するんですかね。分かんないけど、なんかそういう感じの、多分ブロックエディターもなんか急に決まったじゃないですか。ブーデンブルクもいきなりぶち上がってプロジェクトが、うんうん、でみんなそこに向かったので、うん、なんかそういうね全然違うのが出てくると、うん、10年後なんかすごい変わってるかもしれないですよね、うんうん、その可能性がみんなにあるという。どうぞどうぞ、マイクをお願いします。お願いします。めっちゃありがたい。10年後、10年後じゃないんですけど、AI に関するあのブロックが2つ前ぐらいになって参加したんですけど、はい、AI による校閲、要はブログ書いたけど、うん、あの炎上しないように、炎上するようなワードを自動的に検出して書き直してくれる、はい、それがワードプレスで自動でできたらいいよねっていう。なるほど。ちょっとビッグピクチャーじゃないですけど、非常にスモールピクチャーですけど、それできると確かにみんな喜ぶかもなっていうのはあるかな。そうですね、まあ、生成 AI はかなりあのホットなものなので、うんうん、もしかしたらねそのプラグインだけで、うんまあのね、皆さん5点が立つかもしれないですよ。プラグイン5点がいけるかもしれません。そう、そういう連携してね、なんか より高度によりあの使いやすくっていうことができれば、うんうん、ワードプレスを使う理由も増えますし、まあ、そういう意味のイノベーションですよね。そういうものを、はい、みんな必要とされるものを作れるのかっていうことですよね、うんうん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。他なんかありますか。アイディアとかね、こういうの面白くねみたいなのがあったら、うん、あ、どうぞお、次々とありがたい、ありがたい、ありがたい、はい、学校教育の現場とかでプログラミングとかって結構習ってる方多いと思うんですけども、うん、結局プログラミングのコーディングの部分とか設計の部分に終始して、実際にサービスをローンチした後の体験が、うん、どうしても時間の最後の方で端折ってしまうみたいな、一番大事な部分が、一番嬉しい部分が、今後のクリエイティブのモチベーションが継続するきっかけが一番ちょっと短くなってるのを、例えばそこをワードプレスが、例えばちょっとスマホで使えたらというちょっと質問も流したんですけど、それが普及することによって動画をアップするような TikTok ぐらいの感覚で手軽にできて、かつ炎上しない、さっきの話一緒のチームにいたんですけど、お話しさせてもらったんですが、そういうふうにチューニングできたりして、マクドナルドを子供の時食べたら大人になっても食べるみたいな感じで、ワードプレスもそうなったら普及するんじゃないかなって思うんですけど、いかがでしょうか。いや、教育はなんか今あれですよね、うん、US になんかそういうビジネスやってる人とかいるじゃないですか、うん、子供向けとか、あと有色人種の子たちにプログラミングを教えるやつとかやってますよね、うん、ファンデーションは、うん、いろいろありますね、はい、なので、まあ、その教育に関わるっていうのはすごくいいアイデアだなと思います、うん、その一つの形が多分ランドットみたいなものがあったりとか、ね、そうですね、でもなんかさっきのそのローンチした後のっていう話で、多分ワードプレスの可能性は、なんかワードプレスっていろんなことを簡単にしてきたじゃないですか、はい、でも複雑化してきているっていうことで、この間なんか共有、お二人に共有したなんかローカライズの、他のサービスのローカライズのデモみたいなのを見たんですけども、うんうん、そこでもう全部やってくれるんですね。なんかただ の翻訳ではなくて、もういろんな裏側の仕組みも全部10バージョン10言語あれば、そういうのを手でやるっていうのが、まあ、無駄だよね、そういうのを機械にやらせばいいじゃないみたいなことになってくるので、そういうことが、複雑なことが自動でできるっていうのはワードプレスの、まあ、目指してたものなんですよね。なんかそういったもので複雑になっていくからこそワードプレスに利があるっていうことも言える、うんうんうん、でそれを使ってる人がこれだけいるっていうことで、うんうん、まあ、同じような興味、このすごいニッチに見えても、それを欲しがってる人は世界に100万人いるかもしれない、そういうのはあるんじゃないかな。ちょっと説明できるか分かんないんですけども、うん、私はそういうのを未来、なんていうんですかね、複雑化してカスタマイズが必要なんだけれども、そのワードプレスの懐の 深さでなんかうまい具合にそれが実現することができれば、なかなか太刀打ちできないような、うん、ツールになれるんじゃないかなと思いますね、うん、僕は昔
某専門学校で PHP 講座やってたんですけど、うん、一番最後にワードプレスのインストール方法を教えたらめちゃくちゃ喜ばれたのを思い出しましたPHP をこう書くんだよって言って最後 PHP でメール送る方法なんて知りたくなかったっていうのなんかね今ちょっとそのエピソードを思い出しました作るような炎上しますよ炎上あのあれですねサイト公開する感動をちゃんと子どもたちに教えるということですね、はい、楽しいですもんね、はい、いいアイデアだと思います、うん、ありがとうございます、ありがとうございます。あと5分なんで次に行ってみる、はい、大方の皆さんのバージョン管理はどのようにしてますかこれちょっと技術的なネタになってますからまあ Git とか使うとかです、ね、まあ、いろいろありますね、まあ、リビジョンとかでしょうか、はい、ワードプレスは宣伝しないんですか。ワードプレス .com はアメリカで宣伝のテレビの宣伝をしてるんですけども、ワードプレスはまあオープンソースなのでオープンソースなので宣伝しないっていうのではないんですけれども、ワードプレスというもの自体が宣伝費用は持っていないの で、ね、まあ、これがワードキャンプがある意味、うん、ちょっと宣伝活動に近かったりもしますけども、はいはい、CM、まあ、もちろん自由がありますからワードプレスいいよみんなが宣伝してくれるといいな。教えていただけたらBTS のファンみたいですねそうだ ね、 そうね、ファンダムが必要よ。 BTS のファンは自分たちで、うん、あのね、ファンパブってやりますから、うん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 、ワードプレッサーって言うんですよ、アーミーじゃなくて。あ、そうなんですか。ワードプレッサーのおかげで盛り立てていきたい。覚えていますか、ピンバック。これね、めっちゃあるからちょっと待って、一回わーって言ってみるね。あと数分ですよ、あと数分ですよ、うん、あと数分なんでね、気になるやつだけ。じゃあ1分で決めましょう。はい、はい、これいきましょう。まあ多いのからいきましょうか、とりあえずね、はい、ピンバック、トラップバック覚えてますか。覚えてますよ、特定の SNS 依存せずネットワーキング的に良い機能だとなぜか推定します。まだ人気になることはないでしょうか。そうなんですよね、本当はね、ワードプレスの送り合うピンがそれぞれ緩くつながって、本当はワードプレスのブログ全体がツイッターみたいな感じになるといいよねみたいなことを思い出したんですよね。ビジョンがあったんです。昔ね、そういう、そうですよね、全てのピングを表示するサイトっていうのがあったんですけど、結局スパムのせいですよね。スパムが、スパムがそうです。今ほら、X がなんか人気のツイートにリプライを送ると上位表示されて広告収入入るみたいな仕様になったから、うんうん、なんかスパムっぽくなっちゃった時があって、うん、まあ、最近治りましたけど、うん、それと同じでやっぱスパムが蔓延すると全然使われなくなっちゃうんじゃないですかね。うん、そこですね。ほとんどルイ・ヴィトンのバッグが安く買えるみたいなリンクバッグですもんね。レイバンそう、ほんまにそう。そう、あとアディダスいくらみたいな、ね、テキサスホールデムありましたね。ほんまにそう。はい、次、ワードプレスはセキュリティ面で危険と言われていることがありますが、今後他の CMS と比較される中でどのようにそれらを不安を払拭していくと思いますか。別に危険ではないというのがあれですよね、公式見解ですよね。コアはアップデートしましょう。ホワイトハウスも使ってるんだし、はい、そうですね。ただプラグインとかが脆弱性を使えることはありますけれども、うん、あとね、僕ね、さっきの宣伝とこれ関わってると思うんですけど、はい、ワードプレスはなんかこう言ってる人がいるわけですね。ワードプレスがセキュリティ的に危険だと。そうだね。でこれをどっかの特定の企業の製品に対してそれ言ったら訴えられるじゃないですか。でも訴えないじゃないですか、誰も。僕もなんか訴える風評被害だみたいな。そう、名誉毀損だとか言う主体がいないから言われ続けているっていうのはやっぱ一つあると思いますね。あとは脆弱性の発表が出るときはもう穴は埋まってますからね。解決されたものが発表されてますから。そう、でも数はねあるんだと思うんですよ。でも あなたがそれになるかどうかは、まあ、サイトの運営次第なんですよね、うん、でも放置されてるサイトが多いっていうのも、まあ、事実だと思いますし、うん、もっとやっぱり先ほど話してたのはアップグレードがもっともっともっと簡単にならなきゃいけない、うん、こう複雑な組み合わせのサイトとかでももう本当に自信を持ってよしアップグレードっていうのが、まあ、できないサイトもありますよねという話ですね、うん、はい、そのあたりですかね。というわけで時間がやってきました、はい、なんかちょうど電話もかかってきたっぽいんで、はい、それはさておきまして終われっていう なんで電話かかってくるんでしたっけ出てみましょうかということで、はい、お時間も押してきてますので、はいはい、ありがとうございます。ということで、このワードプレスがどこから来たのか、何者なのか、どこへ行くのか、こちらについて最終的にはこちらです。みんなで一緒に考えましょうというふうにメッセージとして終えたいと思います。ということで、最後のセッションでした。ありがとうございました。ありがとうございました。年表に追加したい人は GitHub に上がってるんで追加してください。はい、URL を、高野さん、高橋さん、メガネさん、ありがとうございました。皆様、ご登壇いただきました皆様にもう一度盛大な拍手をお願いいたします。